はい、どうも。こんばんは、ハルトです。今回はですね、突然、なんか、出来のいいというか、雰囲気のいい、フリーのホラーゲームをやってみたくなったので、こちらのプライスというフリーのホラーゲームをやっていきたいと思います。こちら、ニコニコ自作ゲームフェス4だったかなに、出展されている作品です。まあ、何はともあれ始めていきましょう。でですね、ここ、翻訳ってあるんですけども、こちら中国人の方が、作成されたゲームらしいです。ただね、これね、冒頭だけちょっとやったんですけどね、雰囲気がすごいいいんだよ。なのでそれを紹介したくて今実況で撮ってます。で、さっきムービーがあるって表記がありましたけど、ムービーの雰囲気もね、フリーのホラーゲームとは思えないほど出来がいいので、それも楽しみつつやっていきたいと思います。すごくね、これ。別に俺が作ったわけだからじゃないから、そんな自慢することではないんだけど、フリーのホラーゲームでこのクオリティがすごいなと思うんですよ。で、どこかあれだよね、こう窓かマギカを彷彿させるよね。なぜかこの色合いというか、もうこの感じがすでにね、わかる人にしかわかんないと思うけど、この雰囲気は好きだな、俺は。で、まあ、さっきちょっと言ったけど、翻訳されたゲームなので、若干日本語がおかしいとこもあるけども、まあそこは全然目をつぶれるレベルだと。キャラクターすげえ。まだ頭がクラクラする。今何時かな。8時41分です。3時でした。3時に撮ればよかった。まあいいや。なんでイバーの部屋で寝たんだろう。イバーっていうのは、オープニングに出てきた多分、女の子だ、ことだと思う。で、主人公の、この男の子の名前が読み方がわかんなかったんだよね。後でちょっと見ておこう。横スクロールでこう進んでいくんだよね。すごい、なんか、普通の、なんだろう、RPG 作るとかのフリーのホラーゲーになるっていうと、なんかすごい新しい感じがする。なんで書きかかってるのかな。開業も若干おかしいとこある気がする。焦る主人公。というわけで、ここからゲーム開始です。カーソルが、なんでこれ肉球なんだろうね。可愛いからいいけど。
日給になっているときはその対象が調べられる、もしくは取ることをできるのを示しています。アイテムを使用したいときはアイテム画面でアイテムを選択してください。中央の枠へ移り、再度対象を調べれば使用されます。はあ、で、話を進めるためには手がかりが重要となります。手がかりを組み合わせるとき、両方の手がかりが中央に表示されます、だそうです。で、確かなんだっけな、公式の PV を見た感じだと、まあ、調べるはもちろん、アイテムの使用はもちろんで、あと謎解きの要素もあるらしいので、それを楽しみにやっていきましょう。まあ、冒頭だけちょっとやったんだけどね。この部屋を出ればいいかな。とりあえずここはイバーの部屋っていうこと以外何も分かんない。で、こういう風にマウスクリックで調べていく感じです。鍵の一部のようで。よし、じゃあこの人形を調べていこう。あ、これがイバーか。あ、違うのか、人形か。オープニングの女の子にちょっと似てる気はする。うどん？え？え？なんぞ？びっくりした。この虫眼鏡マークがカーソルで、カーソルを合わせると調べれるとこが肉球になるんですけど、虫眼鏡マークが大きくなったのびっくりしたな。私たちのお父さん、この男の人が僕たちのお父さんってことは、イバーはあれなのかな、妹的な存在なのかしら。まあ、とりあえず調べれるとこは調べていこう。生と死の狭間、風景画なのにどういうこっちゃ。この箱はオルゴールだ。音が出ない、壊れている。ってことは、このオルゴールのパーツを探す必要があるのかな。火はもう消えている。ちょっと寒くなった気がする。火をつけよう、そのろうそくで。この模様に何か意味があるのかな。模様か、関係あるのかな。まあ、とりあえず模様が何かあるみたいな、そういうのはちょっと覚えておこう。で、これは花が焼かれている。なぜこれを飾ったのか。で、これを選ぶと左に行きます。調べれるものは調べていこう。東洋の光を燃やし、喜びによって、夢と真実の境界線は薄れる。あれは悪魔しか知らない秘密である。人の声はその術に惑わされないように。麻薬的な、現代風に言えば危険ドラッグ的な、そんなやつかしら。一冊だけ鍵がかかっている。ってことは、あの鍵のパーツはここで使うのかな。これは焼かれている花の絵でしょ。これ時計は、どうして時計は止まったままなのかな時計は3時で止まってんのか。他はタンス、開かない。タンスは開かないのが定石だと思うんですよ、フリーホラーゲームに関して言えば。これは綺麗な花だ。でも触ってみると本物じゃないみたい。香りもない。花びら。はぁ、あ。鏡。はい、こんばんは。あれは、あれかな。あの、オープニングに出てきた。出てきたというか、なんか、謎のあの、なんかがいたよね。古い熊のぬいぐるみ。首にかかったボロボロのリボンに誕生日おめでとう、愛していると書かれている。続きはかすれていて読めない。横のやつは、カゴの中に何かの粉がある。合法ドラッグや、これ。それ吸ったら赤いやつや。引き出しにナイフがある。これもしかして、あー、引き出し一段ずつ違うやつ。これ鍵がかかっている。パスワード、これ日本語入力いけるのかな。あ、いけそう。いいなぁ、り、ずし。あ、4文字。嘘。ビナリーズ。違うか。一番下はタロット。カップルって書いてあるけど、ただの子供にしか見えない。こんなタロットあったっけ。双子のタロットとかあったかな。まあいいや。
ベッドの下には何もないはず。あったぜ。寝よ。あとはこれか。ろうそくをサイドテーブルの上に置いた。いや、置いてどうするの。サイドテーブル調べたいんだけど、調べらんないのかな。調べらんないっぽいな。手がかり見てみるか。でこういう風に手がかりがいくつか揃ったら、こういう風に組み合わせてなんか謎を解いていくらしいです。例えばこの熊のぬいぐるみと、多分この子供の落書きの熊のぬいぐるみは多分一致してるだろうと思ったら、組み合わせるをしたらこういう風に成功になります。この辺までやった。で、あと多分これは何かの粉は多分これで、あ、違うの？違うのか。てっきりこれだと思ったんだけど。あとアイテムは何がある？花びら。これ花びらをさ、こうしてさ、置いておいて、近づけて、よっしゃ、来た !666。こんばんは。で、これ窓開くのかな。窓の外真っ赤なんやけど。窓開くんなら窓から出たらいいんじゃないって思った。まあいいや、パスワードここだっけ。そうだな、パスワード、666。違うんです、半角で入れたかったんです。 BGM 怖いんだけど。違うってことはですよ、999、これでいけなかったらもう知らん。違うんかい。